ボビー・オロゴン、ナイジェリア。大相撲幕内開け。さあ、去年の大晦日、奇跡の勝利で監督に日本列島を巻き込んだボビー・オロゴンが、今年は横綱あけぼの相手に何を見せる。対するあけぼの、ボビーとあけぼのの激突。すごい対決ですね。静かな、どちらがまず仕掛けるのか。左足を、おっと蹴り詰めている、ボビーの右。すごいスムージャルぞということでですね、決めに行きましたけども、さあそしてこの圧力を受けてもボビーの顔に向かって激しい戦いを見る。ボビーが果たしても覚醒したか。離れていいっす、離れて、離れてよ。今から1年前のアクション、よく守ってます、よく守ってます。さあ近づくって、さあ近づくって、倒しに行って、さあ上に乗る。ボビーの流れ、この大きな体からどう登る。いや、すごく冷静ですよね。まあ去年のこの、さあ足を抜きました、抜きました、抜きました。ボビーピンチか、ピンチですね。さあここから明けぼのはパウンドに行くか、締めに。この姿、何事も頑張ってできるんだという、ね、気持ちが強いですよ。いやー、ゲストの清原さん、はい、こう見てますよ、見てますよ。はい、ちょっとこれは普通じゃない、やっぱり呼吸しづらくなりますよね、それでとにかく一生懸命頑張るだけ。会見場で見せることはありませんでした。ぐっとこらえて耐えて我慢して、勝利のためにあけぼのがプライドを捨てている。まあ、だけどボビー選手よくディフェンスしてますよね。と思ったよりスタミナ取られてないですね。さあ右のロジックに対して突進はあけぼの、この突進スタミナ逆転回帰かつて2ラ、真っ向から受けるのボビーも引き下がらない。さあニュートラルコーナーに追い込んで、このミシミシという音、ロープの音が、一体どんな結末が待っているのか。10秒すでに切った第1ラウンド、あっという間の5分間、すごい体力使われるでしょうね。両者の体が一つ、第1ラウンド、あけぼの君の中、ボビーはこの表情です。逆に言うと攻めたあけぼの選手の方がやっぱりね、体の大きい部分だけしたんで、はい、そして畠山さん、はい、これ飛び込んでのインローもそうですが、ボビーの打撃パンチ、そうですね、まあ、キレがある感じですね、あけぼの選手 の、 あの目はキレて、あの右目、あ、そうですね、はい、ただやっぱり谷川さんはあけぼの選手に疲れてないって言いましたけど、僕はどうでしょうね。圧力をかけたあけぼのに対してボビー、このスタンドではどうか。突進するあけぼの、結構もう足引いてますね。今回はこのあけぼの対策として、このパンチ危ないですよ。一緒に戦っていく、危ない、メガロン級のパンチ、ちょっと効きましたね。ボビー選手、張り手の指示が出た。さあ出るかどうか、あけぼの上になっていく、少し動きが止まったか。ボビー藤森さん、はい、青ボビーサイドですがね、一発打ったら動いて回れと、とにかくスピードを、あけぼのの顔面を狙っていく。あけぼのはどうする、ここでどちらが狙っていくのか。さあ上からの圧力を依然としてかけまして、危ないですよ、危ないですよ、ハーフガードの状態ではありますが、また圧迫技ですね、止めに行っている左のガード、いいですよね、ずっと締めに行く。あけぼのこの全体中のボビーにかぶせる、もともとスタミナの不安があるという。さあボビーがチャンスか、ちょっと横綱が体力がない、あけぼの選手体力消耗してますよね、崩していこうという。さあ残りは第2ラウンド1分30秒、試合が5を見せる。張り手、張り手、これだ、これだ、これきついですね。右のキック、もっともっと積極的になるといいし、さあ、ここでボビーが冷静に、疲れたか、苦しい、あけぼの苦しい、あけぼの苦しい、ボビーが行く、ボビーが行く、いけ、いけ、パンチ、俺パンチ、さあ、これがもう立ち上がらないか、さあ、5分半で第2ラウンドに進みました。
思いますね。最後にあのボビー・オロゴン選手があのパンチ打ったの結構効いてると思うんですよね。しかし終始この大きな体のあけぼのの圧力を受けていたボビーが一瞬の隙、そしてこの右の膝から右を振り下ろして左フック、的確にあけぼのの顔面を捉えていきました。清原さん、はい、このボビーの気迫ですよ。そうですね、いつ練習してるんでしょう。このタレント、人気タレントとしてボーナスとなんと大晦日ダイナマイトでこれだけの大歓声を浴びてスピード感があるのはボビーの方から。今突き出た、グライアン投げてみよう。プレッシャーの前のボビーに対して的確に大晦日の感動を持った左。さあ、パンチが取れますよ。パンチはパンチは取り出しますよ。自分よりはるかに大きな相手に真っ向回帰、左のインローはボビー、右へ殴っていく。藤森さん、はい、明けぼろさん、青コーナーボビーサイドです。もうゾーンに入ってますね。セコンドの言うことはほとんど聞こえてません。なるほど、自分でも相手でも臆することはない。その状況に入って、おっと挑発して展開動かないですよね。なるほど、明けぼろ選手はもうタックルだけでも精一杯だ。こいこいこいと挑発だ。ボビーオロゴンに立ち向かっていったボビーオロゴン、最後に20秒前指で距離を出る。なかなか一気にプレッシャーはどのようにフィニッシュに持っていけるのか。あの化け物なんとかできていたんですか。この化け物選手長いんですけ ど、 なるほど、最後ボビー選手来ましたしね。どちらに勝利が、どちらに、さあこのボビーかアケボノか。いや、こうしてこの巨体を揺らしながら懸命にボビーに突っ込んではいきましたが、最後はなかなかアケボノ自分らしさを見せることは。ジャッジタイラー青ボビー、まずはボビージャッジイソロ青ボビー、ジャッジボビー。いやー、どういう男でしょう。ボビーオロゴン選手に5年前フランスの喧嘩やシリル・アビディを、そして今年は輝きを放った奇跡の男ボビーオロゴンです。やっぱりダッジがね、ローキックのダメージとか的確に当たり、見事な大晦日決着。ボビーオロゴン再び日本に夢の感動を与えました。一方敗れた横綱、第64代横綱、3度目も敗れてしまい、安心した表情、内心は本当に怖かったことでしょう。いや、怖かったし、よく我慢しましたよね。うちの強い選手ですよね、本当に。日の丸、そして必勝の鉢巻きを巻いて、いやすごい。去年は言えなかった。逆に言うと、攻めた明けぼの選手の方が、やっぱりね、体の大きい部分だけしたんで、ね。はい、そして畠山さん、はい、これ飛び込んでの引導もそうですが、ボビーの打撃、パンチ、そうですね、まあ、キレのある感じですね。明野選手 の、 あの目は切れて、あの右に、あ、そうですね、はい、ただやっぱり谷川さんは明野選手に疲れてないって言いましたけど、僕はどちらに勝利が、どちらに、さあこのボビーか明野か。いや、こうしてこの巨体を揺らしながら懸命にボビーに突っ込んではいきましたが、最後はなかなか明けぼの自分らしさを見せることはできませんでした。さあ、奇跡を再び起きるのか、3度目の正直になるのか。いよいよ運命の判定が出ます。